だが袖に咲く喧嘩、ただそこに愛を落とした。派手に色を溶かす夜に銀州の月を添えて、転がるように風を切ってつまずくごとに強くなった。怒りも痛みも怒りも全部抱きしめて、選ばれなければ選べばいい。声をとどろけ夜のその向こうへ、涙で滲んでたあんなに遠くの景色まで響き渡れ。何を奏でて誰に届けたくて、不確かなままでいい。どんなに暗い感情も、どんなに長い葛藤も、歌と散れ残響。鬼狩りどもの好きにさせておくわけにはいかん。奴らに対抗すべく貴様らの力を見せつけるのだ。ただ一人マウスや、互えない体を結べば、派手な色を沸かすように真空の過去すあわれ。この先どんな辛い時も、口先よりも胸を張って、痛いた夢の明かりを全部たどるべき。逃げ出すためここまで来たんじゃないだろう。良い働きだ。我々鬼が人間などに負けるはずがない。私の血をふんだんに分けてやろう。選ばれなければ選べばいい。ここからはラストスパートだ。みんなの全力を私に見せておくれ。声を枯らして燃える花のように闇間を照らしたら、曖昧すぎる正解も譜面にして、夜を数えて朝を描くような、おぞよこの音を鳴らす。どんなに深い後悔も、どんなに高い限界も、書き消して残響。みんな今日はよくやってくれた。皆の頑張りを私は嬉しく思うよ。お疲れ様。あれ、そういえば義勇はどこかな。